大丈夫。別に無理じゃないかいって言っただけだよ。大丈夫だった。これはツツジだよね。これは白い、あれだ。何？さつき？悠仁様のシンあボルだ。あ、なんだっけあれ。何ツツジ？白い。何ツツジだ。後ろ見ながら引っ込めて持ってきて。ここでは。あ、そうだね。ゴヨウツツジでした。白いリクニス？突然変異か。
いい食しに行かないんだ。オリエンタルとこっちがエキナシアものテンステモンはまだどれが目かわからない。ああ、骨。ね、美味しいじゃん。美味しいでしょ。これ、どうだい？私にも。しょっぱい。塩味効いてる。うまいよ。うん。だけど、あったかいので食べたかったね。あったかいの。
じゃあとご飯の時これ温めてうん、くれ。持ってって。つければよかったけど、半分にして、これ。いいよ。おーい。一口食べてみてよ。皮むかないで、皮むか。私が皮食べるもったいない。かっぱりさ、三口もいくね、ぎょ。ぎょぎょ。うまい。そうそう。ほんとだ。ということで